Xiaomi S10 の一時停止と再開方法を説明します。掃除中に一時停止や再開をしたい場合は電源ボタンを押すだけです。清掃を速攻します。ロボット掃除機が位置を調整しています。近づかないでください。停止しました。ご覧の通り、先ほど一時停止されていました。再開して停止しました。ご視聴感謝です。高評価もぜひ。ではまた次回。